はい、こんにちは、JBS 武蔵の河合です。今日は、スローイングのポイントを説明したみたいと思います。内野手の、スローイングのポイントなんですけれども、取ってステップをしてスローイングに入ると思うんですけど、ステップをした勢いですね、もうしっかりステップをしてきた勢いを使ってそのままスローイングに入るのが、一番大事です。ステップの勢いを殺さないために、ステップしていってその場でこう投げるのではなくて、1対1からですね、そのまま相手の方向に走るような感じでステップをしていくと、送球は安定してきます。で、その場でこう投げてしまうとどうしても勢いが死んでしまうので、足のそのステップのエネルギーというか力を投げたい方向に行かなくなってしまうので、なるべく走るように投げたい方向にこのまま小走りする感じですね。で、投げていくといいと思います。で、これを長島スローと呼んでいます。では、まずゴロを転がしてもらいます。で、捕球したらそのままステップをして投げたい方向に小走りします。取ったらそのままステップをして投げたい方向に小走りします。このように、投げたい方向にしっかりですね、足を運んでいく意識が大事なので、投げた後もしっかり投げたい方向に小走りするというような感じで、やってみてください。以上です。